地元の放送局局長のノムですということで、今回ですね、市川市の名所を 3D モデリングしてみた常夜灯編ということで、地元の放送局を運営しているマルソクという測量会社ですね、 3D レーザースキャナーっていう機械を使って市川市の名所を 3D モデリングっていうのにするっていうのをやってみたいと思います。はい、それでは見てください。